急不足に対応するため、一部の区間、時間帯を除き、車内の蛍光灯を切り、節電を行っております。大変ご不便をおかけいたしますが、ご理解とご協力をお願い申し上げます。重ねてお願いいたします。ただいま春の交通安全運動が行われております。電車からお降りになりましたら、安全のため足元を黄色い線の内側まで下がってお歩きください。ご協力お願いいたします。Next stop is Yoyogi Uehara. Please transfer for Chiyoda Line. 途中の東北沢にお越しのお客様はお乗り換えです。右側開く扉にご注意ください。
駅停車にお乗り換えができます。開運工事中ですので、降りた際は足元にご注意ください。乗れるって途中の千歳船橋、祖師ヶ谷大倉にお越しのお客様がお乗り換えです。この先、成城学園前で各駅停車にお乗り換えができます。お出口は左側です。開く扉にご注意ください。
城学園前です成城学園前の次は登戸に停まります。 Next stop is 成城学園前。途中の北見、お前、泉玉川にお越しのお客様は乗り換えです。成城学園前で各駅停車福岡丘遊園行きに、福岡丘遊園で各駅停車本松行きに乗り換えができます。お出口は左側です。お降りになりましたら電車から十分離れてお降りください。車内蒸し暑いところがございますから、近くの窓を開け、車内換気にご協力をお願いいたします。Next stop is Noborito. Please transfer for Nambu Line. 生田読売ランド前、百合ヶ丘にお越しのお客様は、福岡丘遊園で各駅停車にお乗り換えください。お出口は左側です。
遊園と新百合ヶ丘で各駅停車本厚木行きに乗り換えができます。お出口は左側です。間に合うよね。
本松行きに乗り換えができます。この多摩線はこの後2番ホームに多摩急行唐木田行き続いてまいります。各駅停車の唐木田行きは3番4番ホームから発車いたします。お出口は左側です。お降りになりましたら電車から離れてお歩きください。
Please transfer for Yokohama Line. この先相模大野で各駅停車片瀬江ノ島行きに乗り換えができます。お出口は左側です。この先揺れますのでご注意ください。まもなく相模大野です。相模大野の次は海老名に停まります。片瀬江ノ島方面はお乗り換えです。Next stop is 相模大野. Please transfer for the 片瀬江ノ島direction. 途中の小田急相模原総武台前座間にお越しのお客様がお乗り換えです。海老名で各駅停車本松行きにお乗り換えができます。片瀬江ノ島方面は左側1番ホームの中ほどから各駅停車片瀬江ノ島行きがお降りの際はお忘れ物、お年物なさいませんよう、お手回り品をお確かめください。出口は左側です。